こんにちは。こんにちは。みさきです。渡辺です。はい、始まりました。みさきの部屋です。よろしくお願いします。お願いします。今日は髪の毛の量が多い方向けのお団子のサイズを小さくする方法をやっていきたいと思います。はい、髪の毛の量が多い方は結構ボリュームがボンとでかくなっちゃうので、うん、それを今日はコンパクトに小さくまとめられる方法なので、今まで悩んで諦めてた方はこれを参考にしてみてください。それでは動画スタート。ドン。ベイビーヘアオイルを使います。5滴くらい出します。手のひらに伸ばして、毛先から順に全体に伸ばしていきます。髪の毛の量が多い人はボリュームが出やすいので、しっかりとたっぷりつけます。ブラシで全体を溶かしていきます。こうすることによって、オイルも全体にしっかり馴染んでくれます。耳目で上下に分け取ります。しっかりと後ろ向きに手ぐしで溶かして、分け目がなくなるように溶かしていきます。耳から斜め上になるようにまとめて、ゴムでお団子に結んでいきます。毛先は下を向くように結びます。お団子の毛先は一度よけて、下の髪の毛を上に向かって手ぐしで溶かしていきます。下の髪の毛を上に持ってきて、お団子の毛先が下になっている状態です。この髪の毛を一度交差させていきます。ひとまとめにして、少しねじりながらお団子に巻きつけていきます。お団子のゴムを引っ張ります。ここに毛先の部分を入れ込んでいきます。きつくなるように軽くこっち方向に引っ張っていきます。ここの分け目が出てしまう方は、少し上の髪の毛を下に引っ張ってください。ぴょこっと出てくる髪の毛もあるので、これを内側に入れ込んでいきます。お団子の部分を持ってトップにボリュームを出していきます。ヘアアクセを使っていきます。一つはお団子の毛先の部分につけていきます。もう一つは緩みやすい襟足の部分につけていきます。最後にスプレーをつけていきます。全体にまんべんなくつけていきます。細かい髪の毛を全体になじませていきます。バランスを整えたら完成です。はい、はい、出来上がりました。お疲れ様でした。ありがとうございます。ポイントは、下の髪の毛をねじるときにたるみやすいので、しっかり上に引っ張りながらねじっていくことです。そうすることによって、よりバランスが綺麗に見えるので、ぜひ参考にしてみてください。あと多分ここのね、下と上の分け目が多分出てくる方って結構多いかなと思うので、はい、出てくる方は、まあ、ちょっと上の髪の毛を下にちょっとずらしてあげると、バランスも綺麗になるかなと思いますので、はい、合わせて参考にしてみてください。はい、それではまた
次の動画でお会いしましょう。バイバイ。さよなら。